じゃあ、麦製チャレンジモード、続きからやっていきます。鼻息の洞窟。鼻息っていうことは、風船どっくりとかそこら辺かな。で、二フロアか。どういう風になるのか。でもトラップもあるな。ん？無人コース？なんか、ウジンコが、風船どっくりの相手してるときに、ウジンコ押すとか出てきそうで怖いな。まあでも、とりあえず、一回風船どっくりを落としちゃえば、問題なく倒せると。で、炎の罠壊すでしょ？ OK と。今んところ、なんか特に無理して進まないといけないっていうようなのは、青けばだらか。ちょっと待ってね。こっちまで来る。あいつはちょっと青ピクミンで相手した方が良さそうだな。水場が近いわ。じゃあ、その間に青ピクミン、赤ピクミンたちでお宝運んじゃおうか。一旦避けて、無人コのオスが出てくるのか。まだ一旦避けて、こっちに来てもらう。風吹く段階で避けて、よし、これで終わりだ。オッケー。さて、次。ウジンコがいたよな。オッケーオッケー。どんぐり拾える人数投げて、どんぐり重いんだね、意外と。この炎に関しても、炎が消える瞬間に、だいぶ燃やされたりもしたけど、よし、倒した、オッケー。どんぐりこれ5かな ?4 か。あとはなんか敵が出てくるっていう雰囲気もなさそうだし。え？簡単だね。じゃあ、オリマーさん一旦そこ待機ね。洞窟がそっちに出るかもしれないから。まあ、30秒か。なんとかなるんじゃねえかな。さて、洞窟は、オリマーさんの真ん前だね。で、どんぐりを一個拾って、あれ？お宝の音がしなかったぞ、今。あれ？まだある？お宝。あれ？見逃しあるな。なんだろう。え、なんか見逃してるのか？え、なんだろう。でも、あの感じは見逃しがあるよね、多分。なんだ？そうだよな。青系バーター、青なんちゃらからは鍵が落ちるんだもんな。だから、なんか倒した敵から拾い忘れてるっていうのもなさそうだしな。もしかして、ウジンコがまだどっかに隠れてたりする？あー、そのパターンもあんのかな。ウジンコから確かにクローバー出るしな。ウジンコからクローバーが出るから、その分で、拾い忘れが発生しているのか？とりあえず風船どっくりはいるから風船どっくりは倒しちゃうけど。風船どっくり倒します。ピュアハート。ピュアクリスタルだかピュアハートだか忘れたけど。落ちてきて、え？あとウジンコか？端っこ、いや、真ん中にウジンコオスが一体。倒す。クローバー拾う。まだいる？ウジンコ。もしかして。あー、ウジンコメス。で、ウジンコメスからクローバー。
どんぐり8じゃなかったっけ確か。クローバー1でどんぐり8で拾っちゃって、うん、あと、え？なんだろう、このゼンマイお宝？違うよね。クローバーお宝はまだわかるけど、このゼンマイまでお宝って言い出したらもうわからんよ、それは。ああ、お宝。だからやっぱりさっきのは、あれかな？普通にクローバーを拾い忘れた。あ、まあ、その可能性が高いかもね。うん、じゃあ、しょうがねえや。いやー、こういう、なんか落ちてしまうようなステージは怖いな。吹き飛ばされないようにしないと。なんで、青ピクミン、キャッシュ、君、キャッシュ、赤だよ。赤に並び替えてるね。オッケー。赤の数が少なくて青に切り替わるならわかるんだけど、赤の数も青と同じ数いるからね。OK、紫に切り替えて拾ってもらうと。あ、確か紫って風で飛ばないんじゃなかったっけ。風で飛ばないのはいいけど、拾うものを選ぶっていう知能はないんだね。よーし、オッケー。強い風でなければ大丈夫か。あー、怖い。ここほんと怖いぞ。ちょっとして風で死にそうになるからな。一旦解除。紫は風で飛ばない。オッケー。紫をおとりにするか？紫をおとりにしつつ、あ、気づきやがった。え、そこにいられると本当に困るんだよな。あ、あと10。もうなんでそんな微妙なラインにいるの。あー、時間もないか。こりゃダメかな。むずっ。じゃああれか、やっぱり紫にどんどん拾ってもらって、その間にとっくり系倒していくか。風船系。よしよしよし、いいぞ。まだいい、まだいい。よし、オッケー。ワンフロア目は終了と。ワンフロア終了して、ちょっと待ってね。青がいらない。赤と、赤何匹かと紫。で、炎を赤にお任せして、オッケー、お宝、回収をしていこう。あー、もうイライラするー。なんでだーこれ。よし、オッケー。よし、40秒残しで第2フロア。これはいいペースなんじゃない？さて、こっからだな。真ん前にいるじゃねえか、この野郎。大丈夫だよ。まだ、まだ怒らない。そうだよね。そうだよね。ウジンコっていうのはそういう風にウジ虫みたいな小汚いことしかできない生き物だもんな。はいはい、失礼しました。そんなことしかできないゴミクス野郎に、俺が、
怒るわけないもんな。それ以上のことを求めるなんて酷だもの。だってしょうがないじゃない、そんな生き方しか知らないんだから。ねえ、そんな人にね、これ以上のことを求めるなんて、それはそれは酷でできたもんじゃないよ。だってそれしかできないんだから。ウジ虫が、ウジ虫の野郎にはそういうことしかできないんだから、それ以上を求めてかわいそうっていうもんですよ。ああ、私坂倉はなんて優しいんでしょうね。ほんと不思議なのがさ、なんだろう、炎ガードとかエレキガードはないくせに冒険寝袋はあるんだよね。何なんだろうね、これ。これいらないな。できればエレキガードとか、そういうガード系欲しかったんだけどな。なんで寝袋だけあるんでしょう。よし、いいとこにいんなを寝ろ。で、吹き飛ばされる前においで。よーし、OK、風船ドックリ完了。炎を壊して、お宝は紫にお願いしちゃうと。まだウジンコとかいるからな、なんともなんだけど、まあ時間は100分、90秒以上あると。ウジンコ、ウジンコなんとか、ウジンコなんとかしないとな。あ、これもお宝は青で大丈夫かな。飛ばされるような敵いないし、大丈夫でしょう。あぶねえ。うん、邪魔だから、とりあえず青で運んじゃって、このお宝は紫と。で、ここも紫ポンって投げとけば、ギリギリ届いてないのか。よし、紫におとりになってもらってる間に、よしよし、いいぞ、こっちに来い。そうそう、安全な位置に。ここに来たら、あとお前は終わりだよ。ほら、激似かだー。ヒーヒー、ヨーホッホー。もう敵はいない。あとはお宝を時間制限内に持ってくっていう簡単なお仕事だね。よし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 、やっとだよ。本当に時間制限にも悩まされるようなコースだね。あー、よしよしよし、いいんじゃないいいんじゃない。あ、待って待って、危ない危ない。あー、びっくりした。変に投げちゃったから、完全にやられたと思って今。よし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 、オッケーオッケー。さて、あとは羽を運んで、もうあれだよな、いないと思うんだけど、ウジンコを一応探して、お宝が出てこないか、見とかないとね。ん？大丈夫か？よし！お宝の音も聞いた。よーし、あとは、間欠泉を壊して、ピクミンを飛ばさないように内側で解散してから、安全に間欠泉に乗ってクリアと。やっ、よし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 。いやー、悩まされたけどね、ウジンコにも、あの鼻息出すやつにも、とっくり系、風船系にも。あー、よしよし、オッケーオッケー。